は。はじめまして、私はダネルと申します。皆さんよろしくお願いします。今回は私はインドネシアと日本の文化を話そうと思います。皆さん、文化というのはご存知でしょうか？文化は人間社会で見られる社会的な行動と規範です。今まで私が気づいたことが見つかなかったです。では、1番目は主食です。日本では主食はお米でしょうね。食べるときにほとんど皆さんはご飯とおかずに一緒に食べます。インドネシア人たちも同じです。だってお米はだってお米は炭水化物なのでエネルギー補給には最適ですから。では2番目は伝統的な服です。皆さんはご存知だと思います。それは着物です。着物を着る場合には成人式とか結婚式、そして特別な日またはイベントです。着物を着方は難しいと思います。インドネシアには伝統的な服もありますよ。それはバティックという服です。着るときもほど日本と同じです。着物よりバティックは着やすいです。では3番目はお辞儀です。日本人はお辞儀するときは挨拶とか謝るときですね。だけど挨拶とか謝るときの歴史方が違います。挨拶は15度または30度です。謝るときは45です。皆さん、インドネシアならどう思いますか？インドネシアはお辞儀のありますよ。だけど礼儀の仕方が違います。挨拶ときは首を軽く振ってスマイル顔にします。謝るときは首も振るだけです。では、このスピーチはここまでです。間違い事があったら申し訳ございませんでした。私も学ぶことがまだたくさんあると思います。では、